こんにちは、トイズガオです。本日はこちらミニプラ動物合体シリーズ06キューブオクトパス&獣王キューブウェポン EX。 はい、まだミニプラ終わりませんね。今回はキューブオクトパスと獣王キューブウェポンの EX、 シマウマとかカモノハシとかあの辺のものですね。こちらもミニプラを貸して発売されました。こちらのアソートは1番が3つで2番が2つ、3番も2つ、4番も2つ、5番が3つとなってますね。オクトパスとフクロウが3つで、シマウマ、カモノハシ、ヒョウ、こちらが2つとなってます。はい、箱から出してみました。ラインナップは1番キューブオクトパス、2番キューブシマウマ、3番キューブカモノハシ、4番キューブヒョウ、5番キューブフクロウとなっております。はい、今回は割と細かいものが多くなっておりますが、こちらのオクトパスはつい最近デラックス版が発売されて、こちらの4つは EX ですね。結構前だったと思います。結構前にデラックス版が発売されて、こちらもミニプラになりましたね。はい、それでは全5種作っていきたいと思います。はい、ということで完成いたしました。比較対象としまして後ろにデラックス版を並べておりますが、この大きさの比率がですね、キューブウェポンの方がね、あんまりこのデラックス版のこのオクトパスとかに比べると、このキューブウェポンっていうのはそんなにその比率があんまり小さくなってないんですね。このね、キューブオクトパスは結構半分ぐらいちっちゃくなってるみたいに思えるんですけども、キューブウェポンの方は3分の2ぐらいですね。はい、一応この今まで出たものにもついていたこのキングソードとビッグキングソード、こちらも入ってまして、あとね、使わないパーツというのがありまして、これは、コウモリの時の顔パーツですね。基本のこのコウモリの金型っていうのがあるんでしょうね。で、ランナーの中にこれが入っていて、こちらのコウモリの顔のパーツが新規造形で、この別に1個だけランナーになっていて、なのでこちらは使わないということですね。そして、この例の補助パーツですが、これは、獣王ワイルドの時にこのアックスを持つ腕がこう逆に曲がってしまうのを防ぐための補助パーツです。こちらもクマックスの時にもう取り付けたので、別のキューブゴリラの方にも取り付けたいという時はこれを使えばいいということですね。はい、ということで使わないパーツはこちらにどけておいて、まずはキューブモードから動物モードに変形していきます。キューブオクトパスは簡単ですね。この4面をパタッと開くだけで、あとデラックス版ではこれ普通に回りましたけども、ミニプラの場合はここが今固定されているので引っ張ります。引っ張ると固定が外れて回るようになります。
キューブシマウマは、キューブキリンと同じ構造になってますね。ほぼ両面ともにシールを全部貼ったんですが、この形がね、果たしてシマウマなのかキリンなのかわからないですけども、色的にはシマウマですね。はい、キューブフクロウはキューブコウモリの色違いです。この辺の顔の造形が新規で作られたものなんですが、こちらの羽の方は全部キューブコウモリと同じですね。この辺の色の違いがカットされてしまったのがちょっと残念ですが、これはこれでフクロウと。フクロウにしては羽がでかいかなと思うんですけども、はい、キューブヒョウはキューブクマの色違いですね。いやー、このクマの形のものはね、何でもできるんですね。パンダとか。はい、そしてキューブカモノハシはキューブモグラの色違いです。このキューブモグラではドリルだったところがレーザー砲の発射口になっています。持たせるときはここのカバーを開きます。はい、それではまずはデュオキングオクトパス、これを合体させてみたいと思います。まずビッグキングソードを外します。そしてこの頭を外して足の方は真っ平らにします。そしてここのジョイントを起こしてこの向きでデュオキングの背中に取り付けます。そして頭の方は顔を起こしてこの穴のところにこちらの突起をジョイントします。そしてこちらのプロペラが固定されてますので、後ろに引いて回るようになります。完成デュオキングオクトパス。ちゃんとこの後ろのプロペラも回ります。そして首が若干横に向けることができます。キングソードを持たせてオクトパス10大切り必殺技の再現ができます。はい、そしてこちらワイルド搭載キングのこの足のところについているキューブウェポンが、4つ全部こちらの EX のものと交換できますね。はい、これで EX 版キューブウェポンでのワイルド搭載キングが完成しました。はい、ここにね EX1 がくっついているので、こちらの他のキューブウェポンはこっちで持たせて遊ぶというふうなことができたりしますね。はい、今まではキュ
キューブウェポンを外して、こちらに持たせたりするとね、この辺が、ガラ空きになっちゃいましたけども、今回これがくっついたことによってこちらで武器を使ってもこの辺がねそんなにスカスカになることがなくて、スカスカで見栄えが悪くなるということもなくなりましたね。はい、相変わらずバランスが悪いのでちょっとコツがいりますけれども、はい、これはこれですごくかっこいいです。はい、ということで今回はミニブラ動物合体シリーズ06キューブオクトパス&重要キューブウェポン EX をご紹介しました。はい、このオクトパスは、デラックス版と、カラーリングもほぼ同じなんですけども、こんな小さいのでゼンマイは仕込めないということで、こうね回るところを固定したりフリーにできたりするのはいいと思いますけれども、しっかりと回るのでこれで劇中も再現できるので良かったですね。はい、あとこの EX の方はまだ劇中にも登場してないのでね、これからどんな使われ方をするのか気になるとこなんですけども、重要チェンジャーファイナルにこの音声とかがね入ってたりするので、バドが使う重要チェンジャーファイナルなんでね、バドがこれを呼び出したりするのかもしれないですね。はい、そのあたりはこれから注目していきたいと思います。はい、それでは以上トイズガオでした。